いやあ、刹那圭介よ。今回開封していくのが、ポケモンカードゲーム、ソード&シールド強化拡張パック、VMAX ライジン。なんか開封動画といえば、ポケモンカードの開封動画になってますけど、今回のパックの目玉が、ここにも映っておりますが、このガラルの御三家3匹ですね。まず、エースバーンが、敵の攻撃を耐えつつもそれをそのまま相手に返すカウンターを持つエースバーン、単純に火力がかなり高いゴイランダー、相手のベンチポケモンを狙い撃てるトリッキーな戦い方ができるインデレオン、この3匹がとりあえず目玉というわけですが、それに加えてね、今回俺が狙っているのがソニアさん。俺、ソードシールドの出てくる女性キャラの中で一番この人が好きかもしれねえ。ソードを生放送やってきたんで、多分その生放送を見てくださった人は分かると思うんですけども、あの人すっごい可愛いんですね。特にステーキ屋だったっけ？でね、主人公に対して乗りつくみしたところなんかもう、俺、生放送の録画のサムネにもしたぐらいやけんね。すごい気に入っております。今回このワンボックス買ったもね、ソニアさんの SR 手に入れたくてっていう部分も大きい。どうせウルトラレアなんか当たらないだろうなって思う。当たらないのだったらもうソニアさんの SR 狙いますわって、そんな気分でおります。 SR 枠もう一つ野郎がおるんよね。そっち当たったら俺は首吊って死ぬ。他に収録されてるカードで俺がちょっと興味があるのが、まずジュラルドンやね。なんせ俺今持ってるデッキはザシアン部員の鋼デッキなんですよ。だからもう説明不要なぐらいにジュラルドン、抗議しつつもトラッシュから鋼エネルギーを持ってこれるジュラルドンに注目しております。と、もう一つウィンディやね。非 V ポケモンでありながら、炎のたすきだったっけをつけた時の HP がすごい高くなるっていうね、炎タイプデッキとか作りたいなってちょっと思っとっただけにね、ちょっとウィンディに興味あるんですよね。そのあたりかな。まずこの即答ワックの箱を開けたいんやけど、こうか。どっから開けるのこれ。あ、こう開くんじゃ。こういう開き方する。 VMAX 本格始動。あー、これコンビニとかでなんかそういうおもちゃ屋さんでこういう開き方で置いとるよね。あ、こんな感じで開くんやね。じゃあ枚数も多いんでね、ちょっとトントン拍子でいきますね。もう細かく説明はしていきたいと思いますけど、はい。まずはネイティ、結構古いカード、古いカードか、古いポケモン。タイレーツ、ホイキング、わあ、いきなりーいきなり来ました、エースバーン VMAX。これはトリプルレアなんやな。ソニア、ああ、ソニアさんも、まずはアンコモンのソニアさんですね。まずはとりあえず手堅くアンコモン来ました。エースバーンはさ、好きやし人気なんよね。なんてさ、御三家のポケモンでさ一番選ばれた率高いんてさ、やっぱエースバーンに進化元になるあれよ、ヒバニーよ。ヒバニーの名前出てくるの遅いよ。もしかしたらさ、サルノリとかメッソン選んだ人合わせてもヒバニー選んだ人には届かんのじゃないかってぐらい数じゃないかな、多分。
上の技カウンターが注目されとったかな。あの HP が320でかつこのカウンターが強い、前の相手の番にこのポケモンが受けた技のダメージと同じダメージを追加と、30プラスその分っていうことで HP320 で耐えて相手にカウンターを押し付けるっていう、そういう戦い方ができるのがこのエース版。なんか回復手段と一緒に使われる感じだろうな。まさか VMAX が先に来るんやなって。そしてソニアさんですよ。山札から種ポケモン2枚、もしくは気泡エネルギー2枚を手札に加えれる。序盤はポケモン種ポケモン欲しいからそれ2枚持ってこれるっていう強さで、後半種ポケモンはもういらんって状態でもエネルギーを2枚持ってこれるっていう強さ、なかなか序盤から終盤まで活躍してくれるっていう、そういうカードです。幸先がよろしくってよ。エレーズン、アゴジムシ、タイレーツ2枚目、ゴアもう笑うしかない。ツインエネルギー、これは先言った効果力のゴリランダー。何が効果力かって言ったら、下の技は大連打ですけど、これが基本130ダメージプラスこのポケモンについている草エネルギーを3枚トラッシュする、3枚までトラッシュできる、何枚でもいい、3枚までだったら何枚でもいいんですけど、でトラッシュした枚数かける50ダメージ、つまり最大で150に130足して280ダメージ出せるわけですよ。強っ、100 280ですよ。 GX ポケモン基本的にワンパンじゃないですかね。これでさ、あのこの元の V ポケがこんかったらさ、逆に悲惨やな割とトリプルレアとかダブルレアって割と出てくるもんだよな。これこの15パック30パック買ったらさ、ドロンチ、エレズン、トランセル、カマスジョ、ウィンディ、お、ウィンディ、これですね、俺がちょっと興味持っとったんは。注目すべきは特性、燃えるスカーフがこのポケモンについとったら、このポケモンの最大 HP が100多くなって230になるんですよ。230をね、非 V ポケ、 V ポケでも GX でもないのに230出せるっていうね。さらにこの燃えるスカーフっていうのが、相手がこのポケモンに攻撃を仕掛けた時、その時点で相手のポケモンを火傷にすることができるという効果なんで、ウィンディ使うんだったら燃えるスカーフ使うっていうのがもう当たり前っていう感じになりますね。一つ目が2段いるギモー、エレザード、ギャラドス、ターフタジェム。ドーミラー、イエスさん、スカンプ、ストリンダー、ギルガルド。ギルガルドも鋼タイプなんですけど、二進化っていうのはちょっとデッキ入れにくいかなって思ってね、ちょっと俺興味ないっていうか、あんまり使おうとは思わないカード、鋼デッキでもね。エレキテル、レンゴ、ガーディ来た。ウィンディやけんね、さっき言った説明したウィンディが、進化元のガーディもいるんですね。エイ、ネイティ、クワガノン、トレーニングコード。クワガノンもなかなか注目されてるカード。上のパワフルストームって技がですね、自分の場のポケモンについて、ね、エネルギーの数かける20ダメージ追加。電気タイプのデッキってさ、なんか自分の場に電気エネルギーをつける系の技を持ってるポケモンって多いイメージがあるんよね。だから場に電気エネルギーを集めて火力を上げるっていうパワフルストーム、これが強い、そういうあの評価になっておりますね。ピカゼクとかに入れられるっていうか、そういう話だろ。よいしょ、はい、ガラルカモネギ、カジッジュ、ドラメシア、キューコン、ネイティオ。
ホイキング、雪かぶり、ベロバー、ベロバーって言うのこいつ。ザ大蛇の V か。たっぷりバケツ。はい。ドロンチ、カメテテ、エレザード、インデリオン、エンデリオン V です。インテレオンは V の方が先に来たか。ホルード V の状態にインテレオンで注目されるのは上、狙い撃ちやな。山本リンダ、相手のポケモン1匹に40ダメージ、これはベンチポケモンにも与えることができるんで、あの好きな相手に40ダメージということですね。この器用な戦い方ができるのがインテレオンのデッキやになってくる。ちょっとトリッキーなんよな、インテリオンって。まだ半分開けてないのにさ、こんだけレアが出てくるのがポケカのいいところ。レアカードが手に入れやすいよな、ポケカって。デュエマや遊戯王に比べたらそんな気がするよな俺。ドラミシアがよく見かけるな、先から。バリアード、ネギがないとか。ソニアさん2枚目、これは4枚持っとって損はないところかなって。いや、4枚も入れんと思うけどさ。ホルビー、デンジムシ、サシカマス、バリコール、ガメノです。あー、なんかポケモンの名前さ、最近のポケモンの名前全然俺覚えれんなって思うよな。ガメノデスとかなんなのよ。ルチャブル、ひとつき、カメテテ、サニゴーン、ソニアさん3枚目。まだまだ先が長いぜ。ワンボックス、さすがワンボックスだ。こう、なんか先が長いぜ。ロコン来たね。雪の王来て、ドータくん。バリヤード、キャタピー、ニダンギル、シャダイジア、V やけど、これあれ ?SR だよ、これ。あ、V か。シャダイジア V か、SR 枠。あ、お前も V あるんじゃ。わ、だとしたらソニアさん V ね。ソニアさんの SR 出てこんの、これ。おそらく。わ、お前か。やろう、ここでできたわ。そうやな、ソニアさん3枚もできて、野郎がで1回もできないなと思っとったわ。エレズン、テイレーツ、ルチャブル、バタフリー、気づけば半分折り返しになったんだ。残り14パック。トランセル、ホルビー、ドロンチ、バタフリー、スカンタンク。まだ SR が出たけどね、あのもしかしたら SR が2枚入ってるっていうエラーボックスとかいうやつのパターンもあるからね、まだ出てくる可能性ももしかしたらあるかもしれんっていう。ガーディ嬉しいな。サシカマス、ガジッチ、ゴイランダー V、強いエネルギー、ゴイランダー V。ゴイランダーの方が V の方来てくれたな。V の状態でも下の火力がウンターハンマー220ダメージ。このポケモンにも30ダメージ入ってしまうんやけど、ただしね、220で高火力でありながら、次のターンも使えるっていうね、ザシアン V みたいな、あの、2連発では使えないみたいな制約のカードじゃないんよな。そこが強いところ。カモネギ、ベロバ、ドーミラ、雪の、キューコン、レンジムシ、ロコン、キャタピーにバイウールの V。 フーロ来た、ようやく待っとったフーロ。まずバイウールの方の説明。ヤブラカウールで、ダメージ30マイナスされるっていう耐久しやすいポケモンでありながら、
下の技リベンジバーストが基本120ダメージに加えて相手がすでに取ったサイデの枚数かける30ダメージ追加。あのサイデあのポケモンの勝利条件ってね、基本的にサイドの枚数をサイドを全部取ったら勝ちなんですけど、6枚あってね、つまり相手が勝ちに近づくにつれてこのポケモンの技のダメージが増えていくと。例えば残り1枚っていう状態だったら5枚引いたってことで5、3、15、150追加で270ダメージみたいな。しかも無色やけんね、どんなデッキでも入れれますよみたいな、そういう強さがあります。それとさ、そうじゃ最初説明するの忘れとったね。フーロ、これは確か XY のトレーナーだったっけ？ ブラックホワイトか？あまり俺がやってない頃の時期のやつやな。キャラなんですけど、まあ見ておこりこのムッチムチなボディー、そこからすごい人気があって、多分その人気があるけん再録されたかな、それともカードの効果だな、多分どっちもかな。いや多分ムチムチボディの子だな。ムチムチボディの強さで再録された系のキャラクターだな。これは残念なのはイラスト的に俺はおっぱいとお尻だったらおっぱい派なんだけど、腕でおっぱいが隠れてるところがちょっと残念なところ。それと再録だからかな、フーロには SR 枠はないんですよね。このアンコモンだけ手に入れやすいっていうのはいいけどね。 NEXT スカンプ、カメテテにドラメシやカマスジョ、スカタンク、エレキテルレンゴ、雪かぶり、ルチャブル、燃えるスカーフ、ここで来た、ホールドです。モエルスカーフ、さっき言うたウィンディの相方になるカードよね。このカードをつけている炎ポケモンがバトル場で相手のポケモンから技を受けた時に技を使ったポケモンを躍動にするという。躍動は毎ターン回復せんかったら20ダメージを受けてしまう、じわじわ効く感じのやつですね。これとウィンディを組み合わせて高耐久かつ相手が攻撃してきたら相手に火傷のカウンターを与えるみたいな、そういう戦い方ができてね、非 V ポケながら強いカードになるんじゃないかって思えるわけで、まだまだいきます。バリヤードにサニーゴ、ひとつき光ってるカードがあるぞ、ジュラルドン。あ、ジュラルドンってレア枠なんやな。ツボツボ、これが俺のさっき言った推しの1枚ジュラルドン。上の技メタルシャープナーは30ダメージを与えながらトラッシュか鋼エネルギーを自分のポケモン何でもいいからつけれるということで、エネルギーブーストのポケモンやね。下の技パワービームを110っていうね、そこそこ手頃なダメージを与えれるんで、純粋にベンチでザシアン V 温めよる間のつなぎとしても使えるといえば使えるかな。あのザシアン V のザシアン V が技打ったらその次のターン使えるので、次のターンは入れ替えてこいつで攻撃っていう手もできるね。そんな感じで雪かぶり、ホルビー、サニーゴ、ウィンディ2枚目。おお、これ2枚くるん嬉しいな。さっきガーディーも2枚あったけんね。スカンプ、エレズン、ネイティ、エースバンブイ来とった、俺狙っとったっていうか待っとったわ。トレーニングコード特製のフィールドランナーで、あのバニースタジアムが出とったらこいつを逃げるエネルギーが全てなくなる。普通は2個エネルギー使わんかったら逃げれんのやけど、全く使わずに逃げることができます。そしてグレン脚140ダメージ。まだなんかレアなんかいいやつが出てくる可能性は十分あります。ひとつき、アゴジムシ、カモネギにホールドでなればホルードだよホールドです。違います。エレザード、イエスサン、サシカマス、オーロンゲ、ターフスタジアム、
ガーディ3枚目嬉しい。ベロバールチャブルドータ君にバリコール。キャタピー、ギモー、カメテッテ、サニゴーン2枚目と、ヤロー、ヤロー2枚目ラスト1パック、最後の最後でなんか強いの来るか。よいしょ。エレキテルにカジッチュに二段ギル、ネイティオ、ギルガルドか。はい、というわけで今回俺がワンボックス開封した結果はこちらの通りになりました。 SR 枠は最大じゃ、俺のあんまり興味なくなかったポケモンだった。ちょっとこっちは残念、ソニアさんの SR は出てきませんでした。シャイなんだから。けどゴイランダーとエースバーンに関しては V と VMAX1 枚ずつ手に入ったのが良かった。インテリオンも V 獲得したし、まあ上々っていうことですね。ソニアさんがきっちり3枚手に入ったのが良かったね。そこは嬉しいところ。とりあえずウィンディ2枚手に入ったんで、ウィンディ使ったデッキ作りたいなとか思いながらおるんですけど、とりあえずそのためにも燃えるスカーフシングルカードか、もうちょい VMAX のパック、 VMAX ライジングのパック買って、もうちょい枚数それなあかんなと思いますね。そのためには燃えるスカーフを、うん。というわけで今回はこの辺で、ご視聴いただきありがとうございました。週明け